トラロックの石像。トラロックは、メソアメリカ文明の宗教で広く信仰された雨と、雷の神、ヌーアルピリとも呼ばれる。トラロックは、山の中の洞窟に住むと考えられ、大地に含まれる水とも関係が深いと考える見方もある。トラロックが干ばつと雨を司っていると信じた、アステカ人が、子供を生贄として捧げていたことから、 アステカ文明で信仰されていた雨の神として有名である。その起源は千古典気終末期、起源前1世紀のトラパコや遺跡湿度の土器に蛇のような稲妻を伴った姿で描かれているのが最古とされるが、さらに古くオルメカ時代まで遡る可能性を主張する研究者もいる。テオティワカンで出身、甘神としての信仰は流星を極めた。テオティワカンにおいて、 トラロックは他の神々と混同されてきたが大きな目玉と上唇、大きな葉を特徴としていることの他に最近の研究によって口の中にジャガーの剣士と水蓮を表す文様を伴うトラロック A と大きさがほぼ同じ円錐形の葉を持ちサポテカの甘神、コシイホに似た二股に分かれた舌を持つトラロック B と呼ばれる姿に描かれていることが解明されてきた。 テオティワンの衰退とともに、その信仰は一時弱体化した。一方で、テオティワン人と交易をしていたマヤ文明でも、引き継がれた雨の神は、チャックと呼ばれる。チャックの長い花に対し、トラロックは、大きな両目と牙が、特徴的である。トラロックは、花の女神であるショチケツァルと結婚したが、テスカドリポカが女神を連れ去ったため、マトラルクエへと再婚。 ウィシトシワトルと呼ばれる姉がいる。トラロックはトラリから派生したとされる。トラリーは大地、オークルは彼は座るの意であることから文字通りに訳せば大地に座るものという意味である。トラロックは天からの恵まれた水の神であり、川のようなすでに大地に存在する、水の神は別に存在する。ありがとうございます。